こっちよ。どう？新しい拘束着の着心地は。悪くはないですよ。さっきまで着ていた服より全然ま、それは良かったわ。なら話を進めても良さそうね。もう知ってるかもしれないけど、私はオルカ。ま、何と呼んでくれても構わないけどね。私はこの調査団で観察官をやっている。あなたに命令を下す上司だと思ってくれればいいよ。なんで私を調査？詳しくは言えないけど、ある人物からの推薦があったからよ。私たちにはもう他の手段は残されていなくてね。だから誤解しないでね。ただの雇用関係だと思ってくれればいいわ。でも私の命令をちゃんとこなしてくれれば、あなたが欲しいものもいずれ手に入るかもしれないわね。それは私の記憶のことですか？私もあなたの過去については詳しく知らないけど、調査団の任務をこなしていく中でその過去に触れることになるかもしれないわ。じゃあ早速だけど、軍の人間と会ってもらうわね。急いで話さないといけないことがある。これがあなたの初仕事ということね。そうだ、一つ先に言っておくけど、軍の人間はたとえ若いお嬢さんが相手でも怒らせると厄介だからね。はじめまして、無教調査団の皆さん。私はフレティン帝国第一国防軍キューニー連隊所属のソフィー・ヘルンウェイン中尉と申します。お待たせしてしまい申し訳ありません、ヘルンウェイン中尉。早速ですが話を始めましょう。噂に名高いキューニー連隊の方々にお越しいただけるとは。こう、私たちのことをご存知の上です。そのオルカ観察団、あなたとは良いお付き合いができそうです。聞くところによると、あなたたちは我々が追っている行方不明者の情報をお持ちだそうですね。我々の任務はその行方、調査団が得た最新の情報によると、その行方不明者はここから10キロほど離れたところにあるウェインライトの森にいるようですね。その情報はどこで入手されたのですか？我々が手を尽くして探しても見つからなかったというのに。だからこそ私たちは調査団と名乗っているのですよ。ただこの森は深い霧に覆われています。具体的な居場所については現地に赴いて探索するしかありません。それはつまり、あなた方がウェインライトの森まで我々に同行して我が軍の行方不明者の捜索に協力するということですか？私たちを信用していただけるのであれば、調査団をこの任務に巻き込むことなど考えてもいませんでした。ただ何ですか？ただ必要があれば調査団にチャンスを与えてもいい。私たちならうまくやっていけますよ、注意。ウェインライトの森は常時霧に覆われています。内部がどうなっているかは誰も知りません。この鉄装城から一歩踏み出すと霧の中に潜むエンシェンツたちに襲われると聞きました。そのことについて対策はあるのですか、オルカ観察官？つい先ほどその解決策を見つけたところですよ、ヘルンウェイン中尉。霧の中での行動についてはこの新任の調査官に指揮を取らせてください。では私からも必要に応じた指示はさせていただきます。そちらも私の指示に従っていただけると助かります。カティカ、フェルゼンメイア駐屯地へ伝令をお願いします。この任務が終了したら結果はどうあれ一度帰還すると伝えてください。話はまとまりましたね。この極光号ももう鉄装城の外に出たところです。問題なさそうな場所でこの船を降りてから安全が確認されている道を使って移動しましょう。調査官、あなたの力については話を聞いている。あとは頼んだわよ。なんとか頑張ってみますね。
先ほどの監察官の言葉をお借りします。私たちならきっとうまくやっていきますよ、調査官。目的地に向かうルートの安全は確保できました。皆さん少し休みましょう。調査官、あなたの力のことはにわかに信じがたいのですが、本当に霧の中に潜むエンシェンツが見えるのですか？それにその力を他人に分け与えられるなんて。その通りですよ、ヘルン・ウェイン中尉。あなたたちにはあいつらの姿が見えないんですか？エンシェンツは霧の中に隠れているというより霧と一体化しているのです。奴らは私たちのそばに忍び寄ってから突然姿を現すのです。あなた方の監察官が言っていた通り、その力は非常に役立つものです。普通の人間はこの霧の中ではまともに行動できず、命の危機にさらされてしまうのですが、あなたはむしろその力のおかげで有利に行動できるようですね。それにあなたの仕事ぶりも悪くありません。あなたが一体何者なのか気になってきましたよ。それは私が軍に必要な人間だということですか？今すぐ必要ということはありませんね。そもそもあなたの正体も不明なままでは、それに調査団の任務を満足にこなせないようでは軍務に耐えるのは難しいでしょうから。初めての任務にしてはいい動きでしたよ、調査官。ですが気を抜かないでください。これから森の奥へ侵入するのですから、この任務はここからが本番です。とはいえ今は極光号に戻って休息を取ることが先ですね。その後はより効率的な部隊編成を私がサポートいたしますね。私はプラウル、今は先遣調査第3部隊所属のはずです。あなたが新しい調査官ですね。よろしくお願いします。
今日もくだらないお仕事を始める準備はでき、執務室にこもりきりで退屈じゃない？せっかく不思議な力を持っているのに。調査官、私のコードネームはミントよ。知ってた？私たち今とんでもない陰謀に巻き込まれてるの。あんたは賢いようだからわかるよね。じゃ、そんな目で見ないでよ。何もしてないでしょ。それに私にはまだ何もできていない。おかえり。エナメル、学会情報団所属だ。言うことを聞かない機会は私に任せろ。もちろん人間でも構わんぞ。はじめまして、カラメルです。しがない新人ではありますが、足を引っ張らないよう精一杯努力します。天炎城のアウィンだ。調査団を支援する。錬金術は古の技だが、呪術に勝る部分も多い。その お前さんがここの調査官か。僕はエンストだ。以前はロザン省で警察官として働いていた。これ監獄だ。喋るのは得意じゃない。何かあれば呼んでくれ。はじめまして、カラメルです。エナメル、学会情報団所属。今日から調査団で働くことになったコッカーっす。調査官、よろしくっす。はじめまして、私はアーゴット。これは身分証です。
私が通りすがりの殺人犯などではないと。私はアキダクト社から来たパロマ。あなたが調査団のボスなんでしょ。エナメル、学会情報団。私はアキダクト社から。はじめまして。星雲聖火隊から来ました、ナルビーです。自分がどこまでできるかはわからん。あんたが調査官。はじめまして、カラメルです。こんにちは。私は帝国第一国防軍第七師団92連隊のイディ・レイ・ヴィッセンです。上層部の命令に従い支援に参りました。お前さんがここの調査官か。レニです。調査団では文書管理を任されていますが。こんにちは。本日より調査団の防衛隊配属となりました、シリーンです。こんにちは、モニカです。自己紹介は苦手でして。こんにちは。本日よ。王山学会の治安維持部隊より参りました、翡翠と申します。はじめまして、カラメルです。エナメル、学会情報団。レニです。調査団では分。私はスカベンジャー。金さえもらえれば何でもやってのけるぜ。こんにちは、アミレットと申します。看護学校から来た実習生です。王山学会の治安維持。はじめまして、新入りの調査団員よ。名前は。我が名はルチルス・パイロ・アルフィルク。帝国の司法公爵だ。調査官、私がここに留まる間、存分に力を発揮してみせるがよい。レニです。はじめまして。司法公爵の命により参じました、カロルと申します。俺はコリー。前は羊飼いをやっていたけど、今は調査団で働いている。はじめまして。サウンドボードはあなたのために尽力します。はじめまして、カラメルです。監目だ。喋るのは得意じゃない。